よし、できます。バター溶けました。入れます。はい。出すの？いくよ。はい。これでいいかね。10.6。まあいいでしょう。あ、めっちゃいい匂い。髪の毛が甘くなるよ。うわ、めっちゃいい色。お願いします。一つかい。ほらほら、これでこの塗料。おっとおっと、あ、でもちゃんと曲がってる曲がってる。はい、続いてどうぞ。そこかな、そこかな、そこかな。どうぞ。しょっぱい。甘くない。ちょっと塩入れすぎたね。うん。